やりたいようにやらせてくれるんだったら出ますっていうめちゃくちゃかましたんですよ。めちゃめちゃ厳しいんですよ。お前なすげえ厳しいな勝手に僕は若林さんに対してずっと対抗意識を持って武勇伝じゃなくて漫才でやれとこれはすげえな。いやでもしんすけさんって言ってなんやねんお前うらーこんなどうもノブロック TV です。本日のゲストはオリラジ中田くんです。よろしくお願いします。いやお邪魔します。ありがとうございます。ブロック TV にちゃんだ。光栄でございます。あっちゃんの方の YouTube でも言ったけど、はい。2回しか仕事したことないからね。そうなん接点がね薄くて本当一番薄いんじゃないかっていうね。まあちょっとノブロック TV の視聴者さんとはね、趣旨の違うタイプのなんでかっていうとね、まずだってその抜けが違うもんね。抜けが違う僕のフィールドにねそうお邪魔していただいてるからノブロック TV の絵じゃないんですよね。そうないんだけど、まあまあまあ。すいません。いやー嬉しいな。とんでもない。コンビでさ、はい、今組んでから何年目？組んで2004年に組んで、まあ、3年に組んで4年に NSC 入ったんで2003年から考えるともう19年ですかね。2003年に組んでさ、はい、そのお笑いというか自分の思い描いてたコンビ像から全然違うなって思ったのは何年目ぐらいで思ったの？全然違うな。でもすごい難しいですけどね。もう想定してたより早くにテレビに出させてもらったので。まずそれが違うのか。そうなんですよ。7、8年かけてテレビに出るもんだと思ってたのが、やっぱりそんな甘くないだろうと思ってたんですけど、それ1年目で出てるからその時点で予定が狂っちゃってるんで、その後じゃあ俺たちはナイナイさんとかロンブーさんみたいにずっと売れてくのねと思ったらそうでもないしあれこれ過去歴史にないって思ってそっかこの押され方は歴史上ロンブーさんナイナイさんキンコンさん以来なんで、でまあキンコンさんもね跳ねる10年続いてるじゃないですか。だから10年は、まあ、とりあえず、そのセンターでやって駆け抜けようと。その後自分の人生考えるかもしれないけどって。そうです。ピッチャーとしてね全うしようと思ったらまさかの1年ぐらいで全終わりしたんでこれがねすごい話だね今考えても。最悪の劣等生ですよね。あんだけプッシュして全終わりするってことですから、いやちょっとということで、今回それに関係するんですけど、本日行うのはこの企画、オリラジ中田とテレビ天国と地獄を聞いてみよう。よいしょ。ありがとうございます。いやなるほど。もう完全にさ、もう今は週4更新もやってる YouTuber として、完全に YouTuber とんでもないね数叩き出してるけど、テレビ時代を振り返った時に、意外にもう振り返ることないじゃんテレビ時代。確かに。あと性格的に振り返るタイプじゃないもんね。その通りですね。だから、記録に残したいなと思って確かにそうですね。さすがですね。今中田にテレビのこと聞く人いないですよYouTube のこと聞かれます、そうだよね。天国一つ目。天国一つ目。天国一つ目。比較的新しめであんま喋ったことない目の良かった記憶喋っていいですか？いいよ。天国一つ目。ピカルの定理っていう。おお、ピカルの定理。ゲストで出た時の記憶なんですよ。レギュラーはだってピースとかノブコブでしょ？ナオミとか。あの時ちょうどくすぶってたんですよ僕ら。で特にチャラ男がブレイクはしたんですけど、僕何にもなくて、一番きつかったんですよね。もう相方が光り輝いてるターン。相方が光り輝いてるターンで、だからそのくすぶってた時にゲストで出させてもらって自分としてめちゃくちゃ手応えあった仕事だったんですよ。このピカルの定理が。それが記憶に残ってます。それはどういう手応えだったの？ビバリトルイっていう BL のそうです、BL のコントで吉村さんと綾部さんがやってらっしゃるちょっと BL コントでそこにゲストで出るっていうんで、僕コント全然うまくないんですよ。まあ印象ないね。印象ない。コントやってる印象がないんで、なんで俺呼んだんだろうっていうのがあった上で、現場に入るんですよね。で現場入ったらまた綾部さんがめちゃめちゃ厳しいんですよアウェーで来た後輩ですよ。アウェーで来た後輩に対して綾部さんがいつもの調子で「あつひこって呼ばれるんですよ。あつひこお前な今日な、やりすぎんなよすげえ厳しいな
頑張れ壊すなよと。壊すなよってもう出来上がってんだから壊すなよみたいなめっちゃそんなこと言うってこのチームのキャプテンですよね。そうだよね。お前はやりすぎる節あるから芝居とかでもうちょっとグッと抑えてちょっと合わせてやってくれよなみたいな言われて「はい」とか言いつつ言ったらなんかこう自分としてもこうやっぱりこう爪痕残したい何かしら自分表現したいと思っていくわけじゃないですか。そんな中でやったんですよね。でそれがナルシストな役なんですよ。それが自分でも思った以上にハマって、僕コントでいろんな役できないんですけど、根がナルシストなんで、ナルシスト役と動きを出す役とかはハマって、めっちゃウケたんですよ、現場でも。綾部さんにも最後「よかったじゃねえか」綾部さんいやキレられたことしかなかったんですよ。正直若手の頃から「おめえはよマジで礼儀とかよそういうのマジで全然分かってない」すげえずっと怒られてたんで、それがかますやりすぎんなよって言われてからの「よかったじゃねえかよ」って言われて、でもそのコントとかそのナルシストで俺自分に酔っていいんだって思ってからその後自分のコントにも生かして、それがだんだんパーフェクトヒューマンにつながるきっかけになったのは、お前ナルシストの役でいいんだぞっていうピカルの一日があったのはでかかったんですよ。コントの当て書きがあって、俺こっち全力でもみんな受け入れてくれるんだっていう。そうなんですよ。そんだけ受けてハマった上で、なんでそのハマり役に俺をこう呼べたのかっていう、演出の人にその後また仕事で一緒になった時に、この人が呼んでくれたと俺は思ってるから「いやありがとうございましたなんで俺あれハマるって分かったんですか?」しかもくすぶってた時期にね。くすぶってた時期でチャラ男でもないのにキャラクター俺見つけてもらって「ありがとうございますなんで呼んでくれたんですか?」って「いや正直僕も分かんなかったんですよ」分かんなかったんですか?」いやただねこういう役どうですかってなった時にこれハマるのはあいつしかいない中田しかいないっつって綾部さんが名前出したんですよ。ちょっと待ってくれよちょっと待ってくれよお前かますんじゃねえとかやれすぎんなよっつって綾部さんが呼んでたんだと思ってとんでもねえ積んでるなめっちゃ優しくしてくれよってめちゃくちゃいい話じゃん。すげえいい話で、いや一度も俺のことをおもろいとか言ってくれたこともなかったし、なんか認めてもくれないし、どう思ってんだろうこの人と思ってたんですけど、全部見てて、これは中田だったらできるって分かって呼んで、その素振りも全く出さず、お前ちょっとやりすぎんなよって言ってだからやりすぎたら俺の思ってる感じにならないからうまくやれよと心配で言ってくれてたんだ。そういうことだよね。だとしたら怖すぎてでも本当に嬉しかったですね。すごいね。天国2つ目。もうこれはもう、これですね、これですね。やっぱりね、そうだよね。これしかない。いや俺は衝撃だったよ本当。もう言っていただきましたよね、僕のチャンネルでも。いやあっちゃんには何回かテレビでゴッドタンが出てもらった後、俺は自分が活かせるタイプの演者じゃないかまだ企画思いつかないなとかって思ってた時にも時々気になってる存在ではあったけど、しくじり先生見た時に120点出してると思って。これは本当にありがたかったですね。正直ね最初出るの嫌だったんですよ。しくじってるっていうのを。そうです。しかも若林さんの前にっていうのが嫌だったんですよ。あ、そうなんだ。勝手に僕は若林さんに対してずっと対抗意識を持って「いいとも!」でレギュラーをやってた時に一番自分が何か分かんない時に「お前らのネタはねもう武勇伝、じゃなくて漫才でやれ」と。で漫才で認められないとやっぱ芸人界では認められないからっていうなんか意見が聞こえてきて、誰が言ったのかも覚えてないし言ってないのかもしれないですけど、そう言われたような気がして、苦手な漫才チャレンジしてやってた時期あったね。そうなんですよ。これがまたね全然しっくりこなくてなんか全然違う競技やってんなっていう気はしたんですよね。似てるだけでこれ違うっていう。でそんな自分が目の当たりにしたのがオードリーさんの敗者復活で、これはすげえなって。でそんな中でオードリーさん僕から見たらですよ、いろいろ紆余曲折あったんだと思うんですけど、
一度も何かこう大きな失速をすることなく一回ブレイクしてからはね。そうどんどん着実にね、キャリアを積み重ねてで MC としてもどんどんこう格が上がっていく中でそのしくじり先生始まります座組がいいじゃないですか、吉村さんと澤部君ですから、あこれはいい座組だと、ですげえいい番組を任されてるんだっていう中で第1回のレギュラーのゲストでどうでしょうって言われた時にこっちかと思ったんですよ。なるほどね。いやライバルたちに自分の失敗を話さなきゃいけないのか。そうなんですよ、特にピカルがこうヒットしたのがやっぱりまさに吉村さんと綾部さんのコントだったんで、吉村さんに対しても思うところあるわけですよ。で澤部君に関してもオリラジがずっとひな壇で一番若かったんですよ、そんな中で M1 の予選で僕らの後にハライチが出るってなって、僕らはもう落ち目で、それでなんか漫才やるんですけどまあみたいな受け方だったんですね、その後にハライチがバーンって爆笑を取って、誰だハライチ俺より若いじゃねえか俺より若いやつ出てきちゃダメじゃねえかよって思ったんですね。俺より若くて才能あんのかよって思った時に参ったなって思ったその3人なわけですよ、それぞれ才能を知らしめられた3人がいい座組ですよね、最高のフォーメーション誰が上を見ても最高のフォーメーションで輝いてて、そこに、言ったらなんかね失敗した人間としてそうだよね。そうよく考えたら今はあそこに出てくる人が得する番組だって知ってて見てるから思うけど、まだ01でどうなるか分かんないから晒し者の可能性だってあるもんね。ありました。でも出るんだったらもう勝つしかないっていうか。そうだね。そこに行くんだったらね。で台本を書いてったんですよね自分で。多分こういうこと言えって言われるだろうなっていうのがあったんで、その俺の台本を書いていこうと思って最初の打ち合わせが勝負だからと思って今までも、打ち合わせの前に台本書いてた。書いてたんです。すごいね。そんな演者見たことないよ。本当そうだと思います。やった方がいいかどうかすら分かんないことだから、打ち合わせで一緒に作っていくんだったら分かるけど、そうですよね、打ち合わせの前に自分で台本作ってたんだ。そうなんですよ。それで多分あれとこれを言えって言われるだろうけど味付け方にもよるからちょっと俺の出したいようにやろうと思って、でコンビで呼ばれてるんですけどもう本当に、ね、相方には申し訳ないです本当ね。ここ俺行くここ割り俺行く。今回はもうそのコンビワークとかじゃなくてもう行かしてもらう分かったっつって、でもまあその判断正しいよ、ここ決めるわっつって、それで打ち合わせでザーッと揃った時にじゃあ今回よろしくお願いしますお願いします、あと最初に言っていいですかっつって、僕のやりたいようにやらせてくれるんだったら出ますっていうめちゃくちゃかましたんですよ。かますね。かましましたね。僕のやりたいテレ朝スタッフに向かって、テレ朝スタッフに向かって、一ゲストですよ、お前の番組じゃない自分のレギュラー始まる時でも言わないよ。言わない。自分のレギュラー始めるだからそういう痛さがあるんですよ、俺は。俺のやりたいようにやらせてくれるんだったら出ますって、ざわってなって本書いてきましたっつって本書いてきました、これから聞いてくださいっつって独演会始めるんですよ。本番と同じこと一回やったんだ。まずやるんです。スタッフに、さあ今回よろしくお願いしますねっつってバーって YouTube 大学みたいにもう1から10まで全部喋ってありがとうございましたって言ってで分かりましたもうこっちで用意したもの全部なしでいいんで中田さんの思った通りにやってくださいって教科書とかを作ってくれるんですけどそれもなんか細かくいやこれちょっと文言こうしてほしいとかもう全部ダメ出しというか修正していやこれちょっと絵がもうちょっとイラストこれ直してくださいとかここ文字これ違いますねとかやって分かりました全部聞いてくれたんですよ、でやりたいようにやってくださいっつってそれでいざ始めてガーッ喋り出してで自分でも味わったことない感覚でしたね。あれはもうそのピカルはこんな面もあるんだだったんですけど、しくじり先生やった時はなんか自分のど真ん中の何かが出た気がするっていうふうにはいやでもそうだよ本当思ったんですよ。若林さんも吉村さんも澤部君も最高のムーブしてくれて、最高のフィールドで投げさせてもらったな。でも出し切ってでそっから
また出てくださいって言われたんですよ。うんうんうん、でもしくじり先生って何度も出るもんじゃないそうだね。んですけど、何度も壊れて、うんでその度に俺わがままになってくるんですよ。うんいやじゃあもっと俺の言うこと聞いてくださうんいでもそれの極限まで行って、うん企画まで出したんですよ。うんもうしくじり僕のないんで、過去の偉人のしくじりやっていいです見たかとか、文学やりたいんですけどとか、もういいですいいです、ノーを一個も言わなかったんですよ。全部やりましょうっつって、で特番やりましょうって言われて、で特番で中田歴史塾っていうのをやらせてもらったんですよね。でそれがもうさらにわがまま聞いてくれて、観覧、もう熱量の高い観覧を呼びたいからっつって、その観覧にそのテストを課してアンケート出して、でそれをスタッフと一緒に全部読むんですよ。お客さんにアンケート出したの？お客さんアンケート出して、どうして見たいのかこの番組が、うん本気で見たいのかって通って、もう本当に全員がもう目真っ赤な状態で始めたいんで、もう全員が本当にこの番組にかけてるっていう空気作りたいんで、観覧選抜しましょう。観覧を選抜して聞いたことねえわ。それでアンケート全部読んで、もう十何人のスタッフでこいつ熱量高いっすやばいっす呼びましょうとか演者と同じぐらい。お客さんでしお客さんょ？だから本当に最高でしたね。だからそれがレギュラーにならなかった時点で僕は終わったなと思った。なるほどなるほど。そんなにやって完成したもの作れて、テレビを一旦諦めるというかきっかけにもなるぐらいの成功だったってことね。そうです。だから本当に不満ないですね。投げ切って最高のスタッフと最高のチームで戦って負けたんで、これはもう俺の限界だなって言って、だからテレビを完全にだからスパッとだからある意味諦めたんでしょうね。それぐらいめちゃくちゃうまくいったし全力尽くしたのがしくじり先生チームとの戦いってことだ。そうですね。だからそれぐらい思えた天国だった。本当に最高の経験でしたね。コメンテーターでやっぱなんか仕事してる感があるのは辛口なこと言ってる時で、行くぞ辛口で今日はって思って一発目のニュースがベッキーだった上戸彩さんと共演した時にいやでもしんすけさんって言ってなんやねんお前うらーってこんな気づいたらしんすけさんが俺なんですよ。